にちは。この番組では坂井家のコンシェルジュ白瀬泰蔵おじいちゃんとイギリスウェールズ出身の孫娘私ジェーンが堺市内のホットな情報をお伝えしていきますね。今回は私ジェーンが担当します。今回のコッシェルジェでは日本一短い中学生の手紙とゴロッチとやってみようプラスマイナスチャレンジをお送りします。それでは堺さんちのコッシェルジェスタートです。三国未来養護園の松浦です。三国未来養護園は三国町の三国地区にあります。5月には北陸三大祭りの一つといわれる三国祭りが行われ、園の廊下には祭りに出た山の写真が飾られています。体を動かすことが大好きな子どもたちは普段ドッジボールや縄跳び、鉄棒や跳び箱など様々なことに挑戦しています。どの子もできるようになりたいという思いが強く、その意欲的な姿は保育士も感心させられるほどです。また小学校に向けてホールやお部屋の雑巾がけも頑張っています。はじめはうまく前に進めなかった子も次第にまっすぐ進めるようになり、雑巾を絞るのも上手になりました。生活や遊びのさまざまな面でお互いに刺激し合い成長している子どもたちです。僕は大きくなったら警察官になりたいです。僕は大きくなったら電車の運転手になりたいです。私は大きくなったらアイス屋さんになりたいです。私は大きくなったらホテルの人になりたいです。私は大きくなったらドーナツ屋さんになりたいです。私は大きくなったら果物屋さんになりたいです。私は大きくなったらカップケーキ屋さんになりたいです。私は大きくなったらケーキ屋さんになりたいです。私は大きくなったら着物の帯を作る人になりたいです。私は大きくなったらケーキ屋さんになりたいです。僕は大きくなったら警察官になりたいです。僕は大きくなったらプロ野球選手になりたいです。私は大きくなったらケーキ屋さんになりたいです。僕は大きくなったらケーキ屋さんになりたいです。僕は大きくなったらドクター医療の運転手になりたいです。私は大きくなったらパン屋さんになりたいです。僕は大きくなったらバスケット選手になりたいです。私は大きくなったらケーキ屋さんになりたいです。僕は大きくなったら大工さんになりたいです。私は大きくなったらケーキ屋さんになりたいです。僕は大きくなったらプロ野球選手になりたいです。私は大きくなったらカップケーキ屋さんになりたいです。私は大きくなったらケーキ屋さんになりたいです。僕は大きくなったら水族館の飼育員になりたいです。僕は大きくなったら魚屋さんに
なりたいです。僕は大きくなったら花火師になりたいです。日本一短い中学生の手紙。このコーナーでは市内の部活動を頑張っている中学生の皆さんに日頃抱いているありがとうの気持ちを日本一短い手紙にしたためてもらいます。日本一短い手紙は徳川家康の家臣本多作左衛門重次が陣中から妻に宛てて送った短い手紙、一筆啓上火の用心おせん中すな馬小屋瀬にちなむものです。この手紙には家を守り家族を愛し忠義を尽くす思いが短い文の中に簡潔に込められています。さて中学生の皆さんからはどんなありがとうの手紙が出てくるかな。お邪魔するのは丸岡南中学校男子バスケットボール部、部員数17人の明るく元気な皆さんです。それでは部活の紹介をキャプテンの谷内寧央くん、よろしくお願いします。こんにちは、丸岡南中学校2年の谷内寧央です。僕たちの目標は県大会優勝です。新人戦も強化大会も準優勝で終わっているので負けた悔しさを忘れず、夏の大会では必ず優勝します。そのためにお互い注意し合い励まし合いながら質の高い練習ができるように心がけています。一日一日を大切にし時間を無駄にすることなく、辛い時楽しい時といろいろなことがあるけれど全員で支え合い最後は笑って終われるように全力で練習しています。またバスケットだけでなく挨拶や学校生活での礼儀も忘れることなく、また感謝の気持ちも忘れず一瞬一瞬を大切にしていきたいです。お母さんへ、今は反抗期で素直じゃないけど心の中では感謝してます。ありがとう、しゅんや。お母さんに注意されても言うことを聞かない時です。宿題 しろとかご飯早く食べろとかです。素直に聞いて仲良くしていきたいです。キャプテンへ、僕をバスケに誘ってくれてありがとう。おかげでいい仲間と出会いました、大勢。一緒にバスケやらないっていう風に誘われました。仲が良くて一緒にバスケがしたかったからです。ふざけてるところを何度も注意してくれるので嬉しいです。お互いに高め合っていきたいです、この関係が、高校になっても続いてずっとバスケしてられるような仲間になりたいです。3年生の小田くんへ、時々僕の家に来てくれてバスケを教えてくれたり遊んだりしてくれてありがとう。これからも頑張ります。小太郎。山本先生、部活の顔は鬼の形相だけど心はいつも頑張ってと励ましてくれてありがとう、和夫。はい、怖いです。力いっぱい起こるところです。あえて演じるようにしています。終わったって思います。その日の部活はなんかうまくいかなさそうなんででもなんかその怒っている中にもあの気遣ってくれる気持ちがあると思うから
自分が共通のなんか壁になってそれで団結してくれればそれでいいかなと思っています。はい、これからもお願いします。ビシバシやります、はい、仲間へ、いつもありがとう。僕はこのメンバーだから頑張ります。最高の仲間です。大輔、自分が失敗した時とかに声かけてくれるからです。次頑張ろうと思います。親へ、いつも送り迎えありがとう。そして時々車の中で部活のアドバイスありがとう。ハクト、なんか声かけのことやシュートのことに関して、はい、してくれます。もっと頑張らなきゃいけないなって思いました。試合に見に来てくれてすごく感謝しています。これからもお願いします。バスケ、怪我をいっぱいさせてくれてありがとう。おかげでいろいろなことが学べたよ。愛と、2、3回ぐらいです。捻挫とかです。嫌にはなりません。バスケなどを休んでもっと試合中にどうしたプレーをした方がいいかということを、たくさん考える時間があるからです。いや、もういいです。母へ、ご飯ありがとう。送迎ありがとう。洗濯ありがとう。弁当ありがとう。すべてありがとう。かなた、普段なかなか母へ感謝の気持ちを伝えられないので伝えたかったからです。何でもやってくれることが当たり前じゃないから、一つ一つやってくれたら感謝の気持ちを伝えて。お母さんへ、僕がうっかりしているとき、宿題を後回しにしているとき、怒ってくれてありがとう。和樹。お母さんへ、身長伸ばすのに今のご飯の量じゃ足りねえ。もっと食べるぜ、お母さんのうまい飯。トーヤ。全部好きです。全部好きです。いや、もう全部好きなんで、何でもいいです。何でも食べるんで、もっと量欲しいです。県大会優勝するぞ！おー！丸岡南中学校男子バスケットボール部の皆さん、心温まる手紙をありがとうございました。今回はご紹介することができなかった手紙についても、3月5日月曜日から18日日曜日までの間、丸岡町の日本一短い手紙の館に期間限定で展示しています。ぜひ足を運んでみてください。新成人の力で住みよい堺市を越してね。好きなものはお腹いっぱい食べたいよね。運動は、ああ、やっぱりめんどくさいよね。うんうん、わかるわかる。でもね、そんな生活していたら健康で楽しい毎日は送れなくなっちゃうよね。ああ、でも大丈夫、心配しないで。ちょっとだけ毎日の生活を工夫すれば健康で長生きできるようになるから、毎日の生活にプラス野菜1皿マイナス塩分 3g プラス運動10分、ね、簡単そうでしょ。じゃあ早速始めましょう。ゴロッチとやってみよう、プラスマイナスチャレンジ。
あるよ。忙しい時はなかなか料理ができないからスーパーでお惣菜を買って帰るよ。いつもはちゃんと料理してるよ。でもね、ゴロッチ、私はお惣菜をそのまま食べるんじゃなくて野菜をプラスしてアレンジしているの。そう、例えば揚げ物のお惣菜には大根おろしやキャベツの千切りを加えているよ。生野菜にはビタミン C や食物繊維が含まれているのはもちろん、大根には様々な酵素が含まれていて消化を助けてくれるし、キャベツにはビタミン U が含まれていて腸を健康に保つ働きがあるよ。酢豚やエビチリ、八宝菜などのお惣菜も冷蔵庫にある野菜を足すと濃い味付けが緩和されるし、おかずのボリュームも増えるからお財布に優しいのよ。ゴロッチにはお財布に優しいところが響いたみたいね。ゴロッチは減塩タイプの調味料を使ってる？さすがゴロッチ、健康に対する意識が高くなったね。でもね、ゴロッチ、減塩タイプの調味料を使っているからといって油断してない？そう、減塩タイプのものはそうでないものに比べると塩分 50% カットというものが多いけれど、いくら減塩でも量を2倍使ったら同じでしょ。それに醤油を減塩醤油に変えても、他に塩分の多い食品を大量に食べちゃったら意味がないでしょ。他にもウスターソースをとんかつソースに変えるだけでも塩分を約 30% もカットできるよ。これからも健康のために一緒に減塩を意識していこうね。今日のプラス10分運動はお尻歩き体操でくびれ、便秘解消です。頑張っていきましょう。それでは足を伸ばして座ります。両手は体の横に楽に置いたら、お尻が交互に行くか確認をしましょう。さあ、そこから前にお尻歩きで移動です。息をふーっと吐きながら後ろにも下がります。さあ、腰が痛い方は膝を曲げながらでもできます。さあ、後ろに下がっていきましょう。ポイントは頭を揺らさないように。お腹をしっかり使いたいので頭の位置を変えずにお腹を意識して動かしていきましょう。さあ、できましたか？これまでに紹介した運動を組み合わせて1日10分の運動で元気、生き生き